ロの巣箱。よう、バニルはいるか？カズマさん、こんにちは。バニルさんは朝から商品の仕入れに出かけてしまって。そっか、新商品の相談をしに来たんだけど。お、ウィズ、ここに置いてある金色の手袋はなんだ？さすがお目が高いですね。それはめったに入らない一点物の魔道具なんです。仲違いした相手と仲直りしたいけど、相手の前だとつい意地を張ってしまい喧嘩になる、そんな経験ありますよね。この魔道具は握手するだけでそんな二人の喧嘩を止めることができる。それはそれは素晴らしい商品なんですよ。ウィズがそう言って素晴らしかった試しがないからな。握手したら二人の過去が丸裸になるとかじゃないだろうな。違いますよ。握手すると手が一日くっついて離れなくなるので、強制的に仲直りする時間を作れるという優れものなんです。だって手が使えなければ喧嘩は起きませんからね。もちろん握手している間手袋は外せません。また妙なもん仕入れてるな。強制的にくっつけるだなんて余計に仲が悪くなる。待てよ、この魔道具で美人なお姉さんと握手すれば強制的に一緒に過ごせるってことじゃないのか？美人なお姉さんのあんな姿やこんな姿も間近で見放題。ウィズ、この魔道具一つもらおうか。このスーパー、ちょっとそこの麗しいお姉さん。あら、カズマさん、どうされたのですか？お姉さんはとても運がいい。今なら魔王軍幹部を何人も倒した佐藤カズマがお近づきの印に握手してあげましょう。握手って突然ですね。何か裏があるんじゃないですか？カズマさんには女性に関する変な噂が絶えませんから。変な噂、心当たりがあるようなないような。ってとにかく今握手しないときっと後で後悔することになりますよ。魂胆があるのが丸見えです。さて、私は仕事に戻りますが、よければここにアクアさんたちを呼びましょうか？結構です。お姉さん、ちょっと待ってください。ハンカチ落としましたよ。ほら、僕の手から受け取ってください。佐藤さん、いくらなんでも露骨すぎます。一体何を企んでいるのですか？場合によっては牢屋でお聞きしますよ。結構です。いてて、足が痛くて起き上がれない。通りすがりのお姉さん、僕の手を取って起こしてくれませんか？あら、何か落ちてると思ったらカズマじゃない。助けてあげてもいいけど、借りは死ぬまで払ってもらうわよ。結構です。なんでこんなにうまくいかないんだ？そりゃ多少の心当たりはあるが、俺は魔王軍幹部すら倒したカズマさんだぞ。おいおい、どうしたカズマ、さっきから見てれば随分と下手なナンパしてるじゃねえか。うるさい、ほっとけ。まあまあ、女相手のことならこのダストさんに任せろって。それで何してたんだ？お姉さんと握手をしたかったんだよ。握手？そういや変な手袋してるな。ちょっと見せてみろよ。おい、ちょっとヨルダン、冷てえな。俺たち友達だろ、隠し事はなしといこうぜ。な、その手袋でお姉さんと握手して何するつもりだったんだ？ダストに話すか？いや、そんなことして滅多に手に入らないこの手袋を奪われたら俺の計画が。俺に近寄るな。俺は幸せになりたいんだ。おい、カズマ。危なかった。ブラッ、おっと失礼。前をよく見ていなかったもので。大丈夫ですか？お手をどうぞ。ありがとうございます。こちらこそすみません。ってお前は！ポンコツルギ？
ミツルギだよ。ミツルギ京也だと何度言ったらわかるんだ、佐藤一馬。今お前に構ってる暇はないんだ。じゃあな。あれ、あれれあれれれれ、いつまで手を握って、えあの離れない、手がくっついてる、このポンコツルギ。おい、お前歩くの早いぞ。もしかして喧嘩売ってんの？足の長さが違うから仕方ないとか言い出すの？何なの？いや言ってないだろそんなこと。君がよそ見してるからじゃないか。それよりも他に外す方法は本当にないのか？お互いを褒めたたえ合ったり、仲良く買い物したり、一緒に同じもの食べたりしたけどダメだっただろ。あとやってないのは、君の屋敷で素直に一日が過ぎるのを待つしかないな。君の屋敷で、仕方ない。お前、アクアに会えるからって喜んでるだろ。ただいま。おかえりなさい。なんでこの人。お邪魔します、女神様。今日もそのお綺麗ですね。すみません、約束もなくお伺いしてしまって。カズマ、これはどういうことですか？しかもその魔剣のなんとかと手なんかつないだりして。そうだぞカズマ、私は他人の人間関係にどうこう言える立場ではないが、その唐突すぎるのではないか。いやいやいや、お前ら何言ってんの。魔道具のせいで手が離れなくなっただけだから、仕方なくだからな。突然のことですみません。お世話になったお礼は必ずしますので、一晩お邪魔させてもらえないでしょうか。嫌です。え、ただのお礼だけじゃなく欲しいものでもあるのかな。それとも何か気に障ったことがあるなら謝ろう。そういうところなのだが、なあアクア、ここは穏便に伝えてくれないだろうか。わかったわ。そこの魔剣の人、それにカズマも屋敷に入るのを禁じます。今夜は外で明かしてきてちょうだい。なんでだよ。だってこんな変なことになるなんて、カズマが悪知恵働かせたせいなんでしょ。いつものことよね。さ、反省してきなさいな。え、ちょ、扉閉めるんじゃねえ、この白邪魔だ。アクア様、僕何かお気に障るようなことしましたか？どうしてですか？この巣場